しくお願いします。最後とかなんかわちゃわちゃやってください、さっきみたいに。よろしくお願いします。しゃあ、そうか。どうも皆さん、最後のあばれる君ですよ。どうもよー、ラスト盛り上がっていこうぜ。
ガンエレファントの曲は今回あばれる君ドリームって名前でやらせていただけてるんですけれども、次で一緒の曲は最後になります。ぜひ温かい目で一緒に盛り上がってくれたら、手とかけてくれたらありがたいなと思います。よろしくお願いします。
敵な BGM でしょ。アイスありいい、ありがとう。全然ではないな、ちょっとまあ頑張って収められる。皆様改めまして言えなかった、もうナミでございます。ご無沙汰です、皆様。はい、いろんなバンドがありましたね、今までね。いろいろあって、なんか次から次に終わっていくって考えるとすごい切ないなってめっちゃ思うんですけどすいません、こんな声でちょっと枯れちゃいました。はい、じゃあまずこのバンドをラストに選んだきっかけを話そうと思います。待って、なんか通知来た、通知来た。なんかいいねの写真のなんかオッケーオッケーオッケー、分かった分かった。ミスターのね、タイミングね。はい、じゃあ話します。まず俺実際、あばれる君にしようか 0.03 にしようか迷ってて、でこれはベンベンと山本さんにしか話してなかったんですけど、そうでもなんであばれる君を選んだかっていう理由までちゃんと説明しようと思います。俺の経歴から話すんだけど、もう俺1年生の時全然部活に馴染めなかったんですね。俺高校の時めっちゃいじめられてて、部活で普通に陸上部だったんですけど怪我しちゃってすごいいじめられてて、めっちゃ自分自信なかったんですよ、大学帰ってくるまでね。そうで、それでその状態でやっぱ大学来て、やっぱ大学デビューしたらかぐらいの感じにいたんですけど、本当に全然ダメで、本当になかなか周りの人とも馴染めなくて、で当時作研やっぱかなり実力主義だったんで、すげえつまんないなと思ったんですよね。そうで結構自分初心者で、やっぱ周りとのギャップも感じててね、やっぱ上手い人はすごいいろんな人と組んでいくし、でそれでなんかその実力だけでなんかそれぞれの人が見定められてる感じがして、俺はすごい悲しいなって言った時すごい思って、でそんな時に俺に声かけてくれたのが藤巻とハッシー、その2人がいて、そうやばいその2人が声かけてくれて、でそれでその時その2人と会ったことで自分の個性を存分に出していいんだなっていうことに気づいて、で今まで内面にずっとあったんですけど、なんかいろいろ自信なくて外に出せなくて、それでそんな時に出会ったバンドが 0.03 ミリズっていうバンドで、さっきの山尾さんと海斗とケスさんが誘ってくれて、それでその3人が誘ってくれて、でそれをやったことでちょうどその自分の内側にあったものが個性を外に出せるようになって、だからそういう意味で俺が変われたっていう意味で本当に大事なバンドだったんですよね。なのででそれ 0.031 年間組んだんですけど、もう本当にその海斗、月さん、山本さんの3人に引っ張ってもらって、で春亭、外捨て、冬亭全部出させてもらったんですけど、でその中でやっぱ注目を浴びるわけじゃないですか。本当にバンドには恵まれたなっていうふうに思うんですけど、その中でやっぱ自分も自信も生まれて、でいつしか俺はその半分過ぎたぐらいで、その今までのその引っ張ってもらった経験から得たそのバンドの中で得たものを元にして、ちょっと部を作る側に回ってみたいっていう気持ちが芽生えて、それで部長に立候補したんですけど、そんなきっかけをくれたのが 0.03 ミリだったんですよ、岡本図っていうね。本当にだからさっきうまくいなかったんですけど、海斗と月さんと、山本さんには本当に心から感謝してます。ありがとうね。ありがとうでそれで部長になって、で 0.03 ミリズって基本的に俺が引っ張ってもらってたバンドだったなってすごい思ったんです、その3人に。だから今度は俺が引っ張っていけるバンドっていうのを作りたいなっていうふうに思って、
これ多分大交代でもしたんですけど、時間まだあるな。よし OK まだあるね。でゲンにまず最初に話を通して、一緒になんかバンドやろうよって話をしたら、長さんのためならやりますよって言ってたんだよ。お前酔ってて忘れてたかもしんないけど酔って忘れてたかもしんないけど言ってて、でそれでめっちゃ鼻水出るでしょ。それでまあギターとベースにするってなって、でギター大国ってなって、大国は最初このバンド組むってなった時に、直哉さんってやれれば何でもいいっすわって言ってたんだよ、大国が。言ってくれて、細電話免許合宿行ってて誘ったら、でもきっと運転しながらいいっすよって言ってくれたから、長さんとバンドすんのかって考えてたんじゃないかなって思います。もうそれぞれ本当に大国はすごい一番一緒にいて心地いいんですよ、バンドのメンバーの。その全員の中で本当に作犬の中で一番一緒にいて心地よくて、でゲンはやっぱ俺の一番の理解者になってくれる立場で、細天は一番細天はすごい普段あんま言わないんですけど、すごい俺のこと好きっていうのをその普段の会話とかですごいね、分かるよ、すごい分かるんだよお前、本当になんでやっぱ自分でこういういいバンドすごいずっと2年間ぐらいやってきたけど作り上げられたっていう意味で、自分の作り上げたバンドっていう意味で俺はこのバンドをラストバンドに選びました。話すめっちゃ泣いてるやん俺も。そうもともとねこのバンドねスパイエアーになる予定だったんだよ本当そうでもこの辺がミッシェルの方が良くないっすかって言ってくれてミッシェルになりましたいやでも本当にこのバンドすごい俺人が本当に好きで、正直ミッシェルそんな好きじゃないそんな好きじゃない、やってからちょっと好きになったけど、だからこのバンド俺好きな人とバンドやりたかったんだなってすごい思って、でも一緒にいることが楽しい4人なんだよね、この4人じゃねえ3人か3人で、だからその3人をそのミッシェルガ・エレファントってバンドがそのつなぎ合わせてくれるきっかけになったのかなってすごい思います。はい、はい、バンドについては以上かな。ありがとうね、今までずっとついてきてくれてありがとう。来年も呼んでねありがとう本当に。すげえさっき世界の終わりなんかこれで最後かって思ったらすごい泣けてきた。来年も呼んでくれればやるけどでそれでそうですね、ありがとう本当に楽しかった、ずっとやってきて。であと2本ちょっと時間やばいな、35分なら大丈夫、35分ならいける。 OKOKOK よし OK、 35までつってますでちょっと各学年ごとにメッセージ言いたいなってすごい思います。まず、はい、1年生やっぱ部長らしいことやっておかないとね、ここでね、1年生正直あんまり話せなかったけどもっと早くね入部してきてほしかったと思った。そのもっとちょっと学年とか1個違ったりしてすごいなんかさ、無理言うけど本当にもっと話したかった。こんな少ないの嫌だよ。でもね話しかけてくれたりバンド組んでくれたりしてある程度仲良くなれたかなと思います。まあその中でも特にキロトとかレンとかフミヤとかはなんかね俺のことをいい意味で舐めてくれてて一緒にバカやってくれたりしてたんですけどね、そんな人がもっとこれから仲良くなりましょう、他の人ね、そう今ね多分1年生すごい気持ち上がるんですよ。作犬居場所ないわって多分思ってる人多いと思うんですよ。大変だって思ってるかもしれないけどそれ今だけだから本当に。嫌なら一旦逃げていい、本当に一旦逃げていい。俺1年の時本当に誰もなんかハッシーと藤巻ぐらいしか話せる人いなくて本当に
かりした意味でずっとシャトルス行ってました、バドミントンずっとやってました。だから一旦休んだりしていいから、絶対でも2年生3年生になったら絶対楽しくないから戻ってきてほしい。もし、ね、今辛いって考えてる人、このまま続けても絶対いいことっていうか、俺を続けたし、続けたら絶対いいことあるから、本当にそれだけはね。で2年生、俺が大持ちだった頃に入ってきてくれた最高の仲間だと俺は思ってます。俺ね、細天とさベンベンとさ俺でさ、2年生入学 してきてお食事のやつ来てくれた時、本当にいい子たちばっかだなと思って神社にお参り行ったんすよ。全員2年生入るようにってそうね、2年生もね、まあたくさん組んで仲良くなって、まあ、プライベートでもちょくちょく遊んだし、でもやっぱそれよりか音の中で結構コミュニケーション取ることが多かったかななんて思うんですけどね。レイジとかも特にそうだと思うしね、来年も呼んでくださいこの辺にしときます。冗談ですまあそうですね、まあ、2年生本当にありがとうございました、ね、残りの期間ですけども仲良くしてくださいね。特に元成ありがとうね。どこいる本当にいろいろお前のそのなんだろう、こういい意味での大雑把さとそこを知れない優しさ、何で俺助けられたの。3年生やっぱね、お前らが俺の居場所だわ本当にって言ってぐらいいいぐらい本当にものすごい遊んだし、あばれる君初めバンドもすごい組んだんだよね、で俺が悩んでる時とかにさ、ここら辺とかさ、まあみんな「直樹どうしたんだよ」みたいな感じで話しかけてくれるのすげえ嬉しかった。俺本当にそれにすごい何回も救われたと思います。個人で俺言いたいけど打ち上げではい、時間だよね。はい、4年生ねえ、俺はでも4年生がね、同期にするとしたら俺は4年生なんだよ。4年生一番幸せだった俺は本当に。同期で本当に4年生が良かったって思う、同期にするとしたら本当に4年生だって協力してくれるんだもんみんなね。いろいろね、ぶつかった時とかもさしっかり意見出してくれて、すごい俺とベンベンと三浦も助かって、でね、ベンベンと三浦は俺のことすごい幹部で支えてくれたし、でその3人が決めたことにずっと大持ちの間ついてきてくれたっていうのは本当に嬉しかったし、ありがとうって思います。本当に感謝してます。ありがとう。なんだっけ、はい、そっかね。で全体を総括してですかね、ここまでね、もう作犬大好きじゃないですか本当に。ここまで俺をね狂わせてくれたのはね、もうみんななんだよ本当に。こんなに暮らしてくれたのみんなだし、俺をねここまでいい人にしてくれたのもみんなだと思うんだよね本当に、俺はね本当にこの作犬のみんなと過ごした日々が多分人生でもこれ忘れることないぐらい本当に大事な時間だったと思うし、この部活で部長っていう立場をやって部員になれて本当に幸せだったと思います。ありがとう本当にみんな、楽しかったです。本当に幸せでした。でもうそろそろ終わるよ。はい、これから作犬の日々を過ごすみんなに部長らしく伝えたいことがあります。一つ目決まんねえんだよな。一つ目、もう俺作犬大好きなんですけど、でも今ね大変だなって思ってる人は多いと思うんですけど、みんな作犬が好きであってほしい。作犬の人が好きであってほしい。作犬合わない、ちょっと微妙だな今って思ってる人多いかもしれないけど、人は絶対好きであってほしい本当に。そう楽器が上手くなることももちろん大事だし、選考会に出るために努力してみんなそれぞれ悩むことも大事だと思うんだけど、それよく作犬は人と人がやっぱり音楽というきっかけを通してね、金八先生みたいになっちゃってなんか人間と人間がさ、音楽っていうものを通してさつながってる集団だと思うんだよ。だから
そんなさ、その少ない確率でみんな出会えた仲なわけじゃん。だから絶対作犬のそれぞれの人は好きであってほしい。本当に俺お願いします。これから作犬で日々を過ごすみんなに。で2つ目ね、やっぱさ、みんな作犬で活動してるとさ、人の悪い部分って絶対見えてくんだと思うんだよ。でもさ、それに対してさ、いろいろ言うんじゃなくてさ、その人のいいところっていうのを見つけてあげて、その部分に着目しながらさ、仲のいい人、同じ人とかだけじゃなく、いろんな人に興味持ってみて、この人バンド組んでないなって人とかに話しかけてみたり、さっき三浦も言ってたけどね、積極的にいろんな人と関わってみて、そうすればこいつあんまり話したことなかったなとかね、こんな話したことなかったけどこんなこいついいとこがあったんだとか絶対見えてくると思うからね、そう発見があると思うから、そう悲しみっていうかさ、暗い話で花は咲かないから、悲しみで花は咲きません。勇気を持ってピースな話をみんなでしてくださいね。悪い話だけじゃなくてね、褒め合うとかね、上手くなったねとか、そういうのを積極的にしてほしいなって思います。そうすることで結構みんな相乗効果で、あいつみたいになるために俺も頑張ろうって思ったりして技術も向上するのかななんて思います。はい、そうです。はい、以上になります。本当にここまでついてきてくれたあばれる君の4人、小国、おぞてん、げん噛んだ。何人か3人。ごめん、俺数学苦手だからさ、センター数1 20点だったんだよ。ありがとう、本当に出会えてよかった。本当にみんなに作犬で俺は良かったなっていう風にこれから俺自慢できると思います。これから学校とかに俺多分教員になるけど、多分なるんだけど、そしたらもう胸張って生徒にこういうのがあったんだよって話したいなって本当に思います。学生生活をここで過ごしていただけてありがとうございました。ありがとうございました、本当に。はい、じゃあ長くなりましたが以上となります。はい、ラスト2曲になるのでぜひ皆さん盛り上がっていってください。よろしくお願いします。ありがとう。ありがとう、本当にありがとう。マジか、いいねの T シャツらしいっす。すごいな。ありがとう。ラスト2曲いくんですけど、ここで俺作家の中でも最もお世話になったと言われるベンベ前に来てください。キーボードを弾いてくれ。よし、大丈夫？ありがとう。やばい、私ないみたいになってまあいいや。いいんだよ。あってもキモいし。そうだよ、お前はそれでいいんだ。オッケー。じゃあ皆さん立ってください。ローディーの人も全員前に出てください。照明の人も一番明るくして前行っていいから。2曲あります。2曲すぐ続けてやります。もう2曲あるんで盛り上がってください。あばれる君のドリームの方です。ここからは皆さんに勇気を与えます。よろしくお願いします。
シス夜が来たって新しい朝必ず来るさそうさ100%勇気もう頑張るしかないさこの世界中の元気抱きしめながらそうさ100%勇気もう生きるしかないさ僕たちが持てる輝き
上直樹ラストバンドでした。このまま写真撮ります。前来てください。はい。はい。じゃあ前皆さん学年順に並んでください。4321で並んでください。学年順に。はい。じゃあどうしよう。前4、3、2、1で並んでください。